宇宙関連を大型株で抑えるならチェックしておきたい銘柄があります。IHI です。航空エンジンや産業機械に加えて、ロケット関連の分野にも関わる重工メーカーです。テーマとしては、ロケット、宇宙輸送、航空エンジン、防衛で、国策テーマと結びつきやすい会社です。宇宙開発が広がるには、衛星だけでなく、打ち上げや輸送の技術も重要になります。その意味で、宇宙インフラを支える大型株として押さえておきたい銘柄です。株価はやや高めですが、証券会社によっては1株から買えるサービスもあるため、高額株でも入り方を考えやすいです。宇宙関連を固めに見ていきたい人はチェックしておきたい一社です。こんな感じで注目テーマの株を探したい方はフォローしてくださいね。